こんにちは、こもみでーす。今日はですね、新宿ルミネエストでやらせていただいたね、CNM のポップアップも、今日で最終日で終わりましたと、やっと夜ゆっくりできるぞということで、このさんがね、特別な日に入る、スペシャルバスタイムをね、ちょっと Vlog 的な感じでお届けできたらいいんじゃないかなと思って回しております。てか、見て、やばくない？もう本当にさ、もうでかいお花をさ、最後ね、さちゃんっていうオタクの子が彼氏と一緒に来て渡してくれたんだけど、お疲れ様って言って、コロナ期小僧になってました。もう嬉しすぎて、本当皆さんね、たくさんのプレゼントだったり会いに来てくれたり本当にありがとうございました。疲れたから風呂入るよ。風呂入る。チャンネル登録と高評価してね。お風呂に入ります。これさ、フェイスで買ってさ、めっちゃ可愛いんだけどさ、なんかさ、自分が着るとさ、ちょ、二の腕がごつすぎて、なんか虫取り小僧みたいになっちゃうよね。はい、お風呂入ります。はい、じゃあまずメイク落としていきたいと思います。普段使ってるのはこれです。ナンバーズインさんの一番のクレンジング。なんかさ、クレンジングオイルってさ、なんでこの辺までさ、肘までさ、こうやって伝ってくるんだろうね。たまんない、クレンジングオイルって何なんだろうね、これね。まず肌のファンデをね、こう取ってから、最後眉毛とアイメイクをいつも落としてます。ちょっと乳化みたいなやつ大事だから一応やってる。曇ってるね。あれ、目が曇ってるのか、自分の。曇ってる曇ってる。はい、メイク落ちました。最近ポップアップとか、まあいろいろプライベートとかお仕事とかで毎日化粧してたんですよ、このこのさんが。まあメイクのね、落とし残しだったり毛穴のね、お掃除、今日はがっつりしていきたいなということで、スペシャルケアのこちら使っていきたいと思います。じゃーん、こちらのエマルジョンリムーバー。こちらはですね、メイクとかクレンジング残りとか毛穴の黒ずみとかをね、除去してくれるアイテムとなっております。すごくね、毛穴のお掃除スプレーみたいな感じになっております。まあ、こんな感じでいきますよ。見えたかな今。こんな感じでスプレータイプになってて、汚れがあるとこの透明の水が白くなるらしいんですよね。ということで、ちょっと早速つけていきたいと思います。なんかこのパッケージにね、1回たっぷり15プッシュみたいな感じで書いてあったので、ちょっと15回やっていきたいと思います。はい、レッツゴー。休憩。カメラじゃ伝わらないかもしれないんですけど、若干濁った汁が顔についてる。こちらね、頭皮にも使えるらしいので、ちょっと頭皮の汚れさすがにね、溜まってるだろこのみさんはねってことなんで、ちょっとやっていきたいと思います。あ、気持ちいい。どうする、これでさ、めちゃくちゃ真っ白の液体出てきたら本当気まずいんだけど。まあ、こういうとことかもね。はい、じゃあこれつけ終わったのでね、洗顔していきます。チャンネル登録と高評価してね。はい、洗顔し終わりました。顔だと白く濁ってるの分かんなかったと思うんですけど、あの頭皮バリ濁ってる、液が溜まってますわそりゃ。でね、あの洗顔し終わったんですけど、なんかめちゃくちゃスッキリ感あるし、なんかね、もちもちしてる気がするの。こちらね、成分のこだわりがすごいらしくて、超純水だったり海洋深層水っていうのをね、使ってるらしいんですよ。栄養ミネラルを多く含む成分が含まれているらしいです。国内自社構造で作ってるらしいので、めちゃくちゃ安心だし、こちら毎日ね、手作りで製造してるらしくて、ノンオイル、ノンシリコンだったり、その他ね、いろんなもん10種類がね、フリーになってるらしいです。さらに販売本数が360万本も突破してるらしいです。え、マジすごくないこれ。さらにですね、こちらアッププラスっていうベストコスメアワードで毛穴部門に3年連続受賞してたり、口コミも良かった商品なので、ずっと気になっていたんですよ。まあこいつをね、さっき使ったので、あのね、たまりにたまった化粧残りだったりがね、もう全部すっきり取れたと思うので、さらに贅沢なバスタイム過ごしていきたいなと思います。ファンの子からいただいた入浴剤入れちゃいます。とろーりお肌を包み込む。とろーりしちゃっていいですか。あ、めっちゃピンク、めっちゃピンク、めっちゃいい匂い。入浴剤マッチやし、おばさん。うわ、やばい、とろーりだこれ。お、ピヨーンみたいなね。やばい、気持ちよすぎ。さすがにね、結構ファンの子にお風呂グッズをいただくことが
多くてですね、コンミちゃんが少しでもお風呂好きになれますようにってことで結構お風呂グッズをくれると思うんですけど、こちらもそうなのよ。サボンのバスソルト、ラベンダーの香りがしてめっちゃいいんだけど、これも美咲さんっていうお宅がくれたり、体を洗うクマさんみたいな、なんか人形みたいな洗うやつがあるんですけど、それもあったり、あとラッシュの蜂蜜の石鹸とかも今使ってるんですけど、そうめちゃくちゃね、たくさんみんなお風呂グッズくれて、クマさんがちで嬉しいですし、なんかお風呂がめちゃくちゃ好きになりました。みんなからもらった入浴剤とかを使いたくて、お風呂結構最近食べてますね。本当にみんなに助けられて生きてます。本当にありがとうございます。あ、そうそうそう、これインスタのストーリーでも言ったんですけど、この場所にファンの子からいただいたものが多すぎて、いつもありがとうと思ってここら辺写真撮ってストーリーあげるんですけど、決してあのプレゼントちょうだいって言ってる意味ではないんで、本当にそこだけあのよろしくお願いいたしますっていう感じです。でも本当にね、もちろん会いに来てくれるだけで、話しに来てくれるだけで嬉しいので、もうぜひぜひ待ってます。本当ね、コノさん毎回言ってるのよ、本当にプレゼントとかいいからって、もうお金は自分に使って本当お願いって言ってるんですけど、コノさんが好きそうなプレゼント買ってきてくれたりして本当に嬉しいです。ありがとうございます。あとね、お手紙が結構嬉しいんだよね。自分頑張ってシャーペンで書いて、この文章変かなとか思って消してくれたのかわかんないんだけど、そういう消し跡とかめちゃくちゃ好きなんだよね。だし今回のポップアップでもう何回も会いに来てくれた子とか、もう超遠くから会いに来てくれた子とかいて、47都道府県全部から来たんじゃないかっていうぐらい、もうみんな結構遠くから来てくれて、もう本当にごめんねみたいな申し訳なさすらも感じてしまう。来てくれてもう本当にありがたい。あの北海道とか、あと兵庫とか広島とか石川とか、ちょっと地理わかんないんですけど、このさんが頑張って早く行けるようになれればいいんですけどね。いろんなね、地方とかみんなに会いに行ってイベントしたいです。本当に。あとさ、今回のポップアップでめちゃくちゃ身に染みて感じたことなんですけど、なんかみんな意外とひっそりオタクなのと思って、なんか初めましての人も結構多くて、うちらインスタで話してるとか言ったら、あ、いや DM 送ったことなくてみたいな、なんでひっそりしてますの。みんないつも DM 見てるので、ぜひぜひもう DM 送ってください。本当に家で DM とかも見ちゃうっていうのがまあ欠点なんですけれども、本当に DM いつも見てるのでぜひぜひ送ってください。あとさ、これはね、いつも会いに来てくれるオタクに言いたいんだけど、なんでサプライズで来るん本当に今日行くよとかさ言ってよ。今日もさ、広島からのね、さえさんっていうオタクがいきなり登場してめっちゃびっくりしたもん。え、なんでいるのみたいな。とか久々に会う子とかも言わないから、全然みんなサプライズで来てくれるんだよね。あー、なんかもう幸せすぎる今日、普通にやばい。ってことで、そろそろ暑くなってきたのでヘッドスクラブして、髪の毛洗って、体も洗って、もう一回使っていきます。はい、全部洗って戻ってきました。で、あのさっき鏡見たらさ、鼻が綺麗すぎてめっちゃびっくりしちゃって、結構自分あの元カレとかからも角栓取った方がいいよみたいな、黒ずみやばいよみたいな結構言われてて、で自分でも結構気にしてたんですけど、こんなさカメラってさ画質いいのにさ、シミとかさほくろとかはさちゃんと見えるから、あったら見えてるはずなのよ。黒ずみもめっちゃ綺麗くない？鼻黒ずみ一切ないんだけど。チャンネル登録と高評価してね。お風呂上がりました。見て、ジェラピケのね、ヨッシー、かわいくない？これ誕生日に友達がプレゼントしてくれたやつで。ということで今日はスペシャルバスタイムだったということで、パックをしていきたいと思います。こちらもね、ファンの方にいただきました。シカのやつのパック、ひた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 。でさ、さっき鏡見たのね、鼻の黒ずみバカ綺麗になってて、なんかやばい。背中とかにもね、シュッシュってできるらしいんですよ。ぜひやってみてほしい。自分背中とかちょっとブツブツだし、なんかザラつき半端ないんですけど、さっきスプレーしたら本当にね、鼻のザラつきゼロになったんだよね。ここも、この顎の下のザラザラもゼロになったから、ぜひ皆さんも背中とかにもやってほしいなって思いました。全国のね、バラエティショップだったりドラッグストアだったりで売ってるらしくて、まあとりあえずあの概要欄に貼っておくのでね、公式サイトぜひ飛んでみてください。本当にすごいよ、ツルツルだもん。明日何も予定ないの悲しいな。
見せたい誰かに。誰かっていうのはもう特定の人なんですけどね。そんなことはどうでもいいんですよ。はい、ということで特別な日のスペシャルケアバスタイムVlog いかがでしたでしょうか。もう髪の毛を乾かすところとかはお風呂に入った日の一日みたいな感じで載せてるので、よかったらそちら飛んでみてください。ということで最後の方まで見ていただきありがとうございました。この動画が1ミリでもいいなと思っていただけましたらグッドボタン、2ミリでもいいなと思っていただけましたらチャンネル登録、3ミリでもいいなと思っていただけましたらコメントの方をよろしくお願いします。コロミちゃん頭皮めちゃくちゃ汚いねとか、なんか濁ってたよ頭皮の水とかは言わないでください。ということでコロミでした。バイバイ。